況してますよ。トンネル連発でしたよ。まだダメ。どんだけトンネル3連続ぐらいしてね。しかも1個がめちゃめちゃ長い。2キロですかあれ。はい。もう、じゃあ止まりますよ。まあどうですかね。だいぶ繋がったと思うんですけど。場所がダメだ。あ、県外だって。また切れちゃった。県外だって。LTE。じゃあね。電波が届かないんだってしょうがないわ。電波が届かない場所があるんだね。あるしね。LTE が届かない場所なんてあるんだね。あるしね。まあ。熊谷より人。ここは LTE 届いたからね。出たらもしかしたら繋がるかもしれないですけどね。そういうことか。じゃあ永久につかない。どうなってんだか本当に。オッケー。やっと見えたけど長い。長すぎる。あれもでも出口じゃないのか。違う。ああこれ長すぎるよ。何キロあんだろうこれ。まだある。すげえ。長え。まだ先見えねえ。押してくださいってなりました。この画面切れてる。
瞬間だったっけ。いやーもういいでしょう。駒のトンネルめちゃめちゃ長かったな。これでしばらくないですかね、トンネル。またトンネル。またトンネルだ。どうなの、ここ繋がってんの。今は繋がってると思います。あ、でもまだ電話ない。危ういな。あ、来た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 。ごめん、引っ張ってて。どうすか。あ、どうすか。車にクマがアタックしてきたのかな。止まったまま、ずっとトンネルが長かったんですよね、何個か続いてて。ああ、すいません、LTE すら繋がらないところってあるんですね。トンネルがすごい続いてまして。で、またこれからトンネルなのでしばらく止まります。許してください。もう少したら着くと思うんで。どうすか、いつか。よいしょ。じゃあ行きます。ここはまだマシケですか。ということで、もうそろそろでもマシケから浜松、今石狩市に入るかなってところです。止まっちゃうから、止まっちゃうから、トンネル。早く早く早く、なんか出して。いつもそんなことばかり言ってたら僕の道具がなくなっちゃうんだよ。皆さんさようなら。いつもそんなことばかり言ってるからダメなんだよ、丹野くん。あ、でも今まだ切れてないから。ゲタアップ。のび太くん。帰ってきた、帰ってきた。のび太くん、どんな道具が欲しい。切れる切れる。あー、もうすげえトンネル地獄。タンクロン気持ち悪い。だいぶ溶けてた。あ、大丈夫ないか。これでトンネルしばらくないかな、ないね、ないね、のび太くん。タンクロン、タンクロン気持ち悪いよ。のび太くん、いつも僕のこと頼るからダメなんだ。たまには自分の力でどうにかしてくれよ。でもジャイアンが怖いんだよ、タンクロン。関係ないんだよ、ジャイアン。出してよ。だからどんな道具がいいんだよ、じゃあ逆に。トンネルが長いんだって。逆に何を出してくれって言ったら出すよ。トンネル短くなるとか。ないよ、そんなの。そんなもんねんだよ。トンネルなんて短くなるんだよ。ジャイアン優しくなるとか。そんなもんねんだよ。じゃあ何があるの。なんもねえよ。そのポケットは何。僕のポケットだよ。何が入ってる。この中にたくさんの道具が入っている。じゃあ道具取ってよ。出してよ。君が言う道具はないんだよ。そんな都合の、そんな都合のいい道具ばっかり入ってたらね、みんな幸せになってんだよ。見てごらん、ほら。みんな幸せかい。違うだろう。ほら、またトンネルだよ。タンクロめんどくさいよ。ほら、このサイトにアクセスできませんってなりました。電波が来てますね。しばらく厳しいのかな。しばらく厳しそうかな。あ、圏外です。あ、無理っすね。死にました。インターネット接続がありません。タングルも投げました。完食。まさか LTE も通じない場所がここにあるとは。今時あれですよ、
合図だと思うんですよ。またタングだったな、もうちょっと。うん、トンネルだろうな、まあ、この先も。トゥン。大変お待たせいたしました。これでようやくトンネル地獄から抜けと
思ったらまた目の前にトンネルが。タングロンが出てきてからすぐ配信が止まるよ。のび太くん、それは僕のせいじゃないんだよ。タングロンゆっくり喋りすぎるからすぐトンネルが来るよ。それも僕のせいじゃないんだよ。僕を産んだお母さんに言ってくれ。ダングロン、また止まるよ、これ。よし、じゃあ道具を出してあげよう。どんな道具がいい？どんな道具がいいんだい？どんな時に何を使いたいんだい？さようなら。痛い。痛すぎる。止まった。痛すぎる。ああ、さらに止められる。どうなってんだよ。タンクロン出してからさ。いやー、もうめんどくさい。ひざってるよ。また。うわ、全然先見えねえ。終わったな、これはもう。トングル面白いでしょ。停車します。あ、びっくりした。あげ。あげ。なんだこれ、こんな長いトンネルなんだ。繋がってんじゃねえよ。このままずっと。あいつしちゃったみたいな。だって果てしねえもんこれ。
終わんねえ。おい、なんぼついてんのこれ。すげえこれ。これすげえ、初めて撮ったけど。これすげえ。トンネルしかねえ、ここ。終わったな。なんで水で怪人だとかしたの。誰でしょうね。配信ねえもんこれ。もういい加減してくださいよ。なんだこれ。何キロなんだよ。そうなるけど更新しても電波でかい。ついちゃうんじゃないですか、ほんと。いらっしゃってもらっちゃうんじゃちょっと飛んでくるよ。それやってる間タングロンが出てきてから配信がままならないよ。何を言ってるんだよ、のび太くん。タングロン、トンネル長くなるしか持ってないんじゃない？むしろそれも持っていないんだよ。今の長さは半端なかったね。トンネル出られないとか持ってるでしょ。トンネル出られない。
に。セレに今出したの。タングロ今すごいテンション低く出したの。タングロ。出しましたよ。タングロ。タングロダメだよ。トンネルダメだ。トンネルの中でもうさらに工事やって止められたよ。タングロ。いやーしょうがないですよ。石狩市に入りました。はい。いやーね。廃止になるね。少しで浜松です。はい、いやー日差しが強くなりましたね。暑くなってました。暑っ。なんか蝉の鳴き声も聞こえてきますね。うん、夏です。しかない。いやー、いい目に遭いましたね。あんな赤いのね。みんなもこんなローテンションだよ。道具出されるからみんなドヨンとしたの。トイレ行きたいな。あざわついてるな。ざわついてますか。タングロ飲み切っちゃったから。きつい時間に入ってまいりましたね。さっき一瞬寝たんでちょっといいですけど。富士ならもう開くんじゃないですか、さすがに。
口を開けましょう。口を開いてください。熱い、なんか湯気立ってる。あそこでなんだろう、なんか焼いてるのかな。マママスです。熱い、海日和だ。漁師の店ってどう考えても今風貌はタコだったんですけど漁師じゃないですよね、タコは。そうですね、タコさんは漁師ではない。タコは漁師に取られる側だと思うんですね。そうですね、漁師側ではないですね。ね、すげえ地形だ。またウニだ。ウニ寿司ってやつ。もう大好きさん、いいっすよ。ウニって。ウニそんな好きじゃないっすよ。まあこういうところは美味しいと思うけど、ね、そう食べれるけどね。はったしょとか。いらっしゃい。はい、祭りとか。市民スポーツなんですよ。なんか美味しいですね。はい。あ、またトンネルです。出たー、トンネル。すっげー海見てる。すいません、皆さん、またトンネルです。タングロンのせいです。タングロンのせいではないです。トンネル長くなるとか出したでしょ。トンネル長くなハマラーメン。あ、いいっすね。元祖ハマラーメン。やってる？やってるっぽい。みさき。営業中ってなってます。みさん食えんじゃないですか？なんか。あ、カレーか。でもハマラーメン食べれないか。なんか食えない。なんかでも、うん、なんか食えないですか？なんか食いますか。この後も定食、刺身定食とかあるよ。だから刺身はダメだって。何なのあなた、なんで刺身を。あの刺身はダメ。このなラインナップでなぜ刺身をあなた食わせんの。あの満を持して満を持して刺身あるよって。健康にとか。いやでもこの後もあれですよね、あのトイレとかあれですよね、このラインに。このラインはもうあるんじゃないですかね、うん、じゃあちょっと無理してでも食べてみようかなと思います。せっかくだから、ね、うん、僕もあの成長剤を飲みつつ食べたいと思います、はい、じゃあちょっと、はい、皆さん、あのここは完全にあの放置です。放置というか止めます、はい、ので休止状態になります。またじゃあ30分後ぐらいにお会いしましょう。一旦止まります。止まります。皆さん何か、あ、紅茶の方に行ってくれ、行った人いるね。そうですね。ね、じゃあ後ほど。石狩で今日お祭りあったような気しますって。あら、そっち。んー、何の祭り。じゃあ後で行ってみても、うん、ここで食ってから、うん、そうっす。よいしょ、じゃあまた。